皆様こんにちは。神戸メイクアップマイスター結城ルミ子です。今日もよろしくお願いいたします。はい、前回ねまたゲストね出てもらいましたけれども、またこのね最近9月に入ってちょっと災害も増えたりとかしてちょっと心配ですよね、日本列島ね。はい、先日私事なんですけれども、メイクセラピーグループキララっていうね、ボランティア団体を作っているのはもう皆さんご存知だと思うんですけれども、神戸市から表彰していただきました。で、一人で拍手をしておりますけれども、表彰式がありまして、授与されました。はい、感謝状ですね。メイクセラピーグループキララ、はいはいね、神戸社会福祉協議会の理事長より、表彰していただきました。そしてね、個人的にも、推薦いただきまして、個人賞もあるんですね。はいはい、2つね賞状いただいたんですよ。これ本当すごいことだそうです。はい、私が登録している社会福祉協議会の方のご推薦、そしてメイクセラピーを活動させていただいている施設さんのご推薦をいただいて、まあ、推薦状をね神戸市の方に提出してくださったみたいなんですね。で、本当何千っていうね、またボランティア団体さんがあると思うんですけれども、その中の一団体として選ばれました。いやね、まあスタートした時7年前なんですけれども、まあ、なさほどねメイクを施設でするっていうのはそんなに浸透してなかったんですけれども、最近ねこの活動が少しずつこう認められまして、メンバーも増えたり施設さんも増えたりとかして、月ね6箇所7箇所行っておりますけれども、はい、活動させてもらってます。やっぱりね、本当利用者さんが元気になってもらえるっていうのがね本当原動力なので、やっぱり施設に入ってらっしゃる方はね、ご年配の方も100歳近い方たくさんいらっしゃいます。やっぱり若い頃っていうのは本当戦争時代の方なんですね。で、激動時代を生き抜いてこられてます。で、お化粧は罪悪っていうふうに思い込まされてるんですね。トラウマ的な感じで刷り込まれていらっしゃるんです。ですので最初やはりね、母親からお化粧したらダメって言われたとかね、化粧したことない方って本当非常に多いんですけれども、その中で、お化粧をして差し上げると本当はしたかったっていうね本音が出てくるんですね。やっぱりいくつになっても女性性っていうのはね忘れてはいけない、忘れられないだなっていうのを本当つくづく感じております。ますますねこの活動をねもっともっと神戸市ならずもっとね外に向けて発信していけたらなというふうに思っていますので、今後ともよろしくお願いいたします。あ、そうそう、この賞状と一緒にね盾もいただいてるんです。これ2つあるんですけれども、で、ちょうど平成最後、平成30年というふうに記載されているのも、記念になるかなというふうに感じております。はい、ではね、いよいよ本題に入っていきたいと思います。長らくねお待たせをしましたけれども、秋に向けての口紅新色を購入したことについてお話をしていきたいと思います。私もねこのメーカーの商品を買うの実は初めてなんですね。で、なぜその、スリーっていうねメーカーさんなんですけれどもね、本当に日本の、メーカーさんです。植物由来成分を本当よく使ってる、商品なんですけれども、スキンケアとかもね非常にいいというのは聞いてはおりましたけれども、私ね色で選んだんですね。どちらかといえばやっぱり赤み、エンジ、ボルドー系がちょっとまた流行ってはいるんですけれども、私の中ではちょっとパープルがすごく気になってた部分もあったので、ちょっと夏終わり秋にかけての口紅の色というのでね、このパープルの色を選んでみました。
はい、タッチアップしに行ったんですけれども、タッチアップしてほとんどまずその勢いでは買わない人なんですけれども、タッチアップした時点で、あ、これ本当すごいいいなっていうのをすぐ感じました。なぜかというと、本当にホホバ油であったりとか蜜蝋であったりとか植物成分が9種類ぐらい入ってるんですね。本当に唇にいいなっていう感じをしました。で、この名前がなんていうのかと言いますと、3のリリカルリップバームっていうネーミングです。まあ、これはパープルという色目ではないんですけれども、ピンクという色目で売られてはいましたね。で、こういうスポンジタイプなんで時間塗りでもできますね。はい、で、優しくこうマットでもなくグロスでもなく、こう美味しいところ2つを取り入れた口紅になってきますので、本当これ1色これだけでね、本当に唇がすごく潤う感が出てくるかなっていうふうに、はい、感じております。で、これはね、じゃあ塗っていきたいと思うんですけれども、その前にもう一点ちょっとねお伝えしたい商品をちょっと見つけたので、はい、買ってきました。これ何かと言いますとね、チフレのコンシーナーなんですよ。で、チフレってまあドラッグストアに行けばほぼありますよね。で、私が探してたっていうのはね、コンシーラーの筆タイプを探してたんですね。でもなかなかこうプチプラで筆タイプっていうのはあまりないんですね。スポンジタイプっていうね、セザンヌさんとか出してるんですけれども、それはあるんですけれども、筆タイプ欲しかった。それはなぜかというと、この唇にね、口周りにちょっとね、口角上げたいなっていうふうに思ってきたんですよ。やっぱり加齢とともにね、下がってきますよね、口角が。それをちょっとね、多少引き上げる小細工をしたいなと思って、見つけたのがこのコンシーラーなんですね。で、お値段も600円かね、すごい安いですよね。で、まあラディアンタッチってイヴ・サンローラン のコンシーラーであったり、いろいろまあオーデメーカーさんたくさん出してますけれども、まあ値段が結構しますよね。なかなかこうコンシーラーで3000円出すのってちょっと抵抗あるなっていうのも私の中にあったので、いやー見つけましたね。でもね、なかなかね置いてないんですよ、このコンシーラー。消費者に一番目線がこう目線と同じ位置のところにこう売れ筋商品を置くっていうのは、まあ、各メーカーさん鉄則ですよね。なかなかしゃがんでね、こう商品探すっていうのはあんまりないんですよね。で、このチフレさんもやはりこう 全部の商品を置くスペースっていうのはやっぱりドラッグの中にもないじゃないですか。やっぱりどうしてもこう売れ筋商品を並べてるって感じで、なかなかこのコンシーラー置いてるお店がなかったんですけれども、探し当てました。私しゃがみます、本当に。はい、もう一番下の段の奥にありました。皆さんもね、もしちょっとこうこれ欲しいなと思ったらね、しゃがんでください。中高年になるとね、もうしゃがむのもめんどくさくなってきてね、辛いんですけれども、結構しゃがむと、あ、いいなっていうね、アイテムが見つかったりとかするので、はい。じゃあこのコンシーラーをどうするかというと、ちょっと口角のところをね、下から上とこんな感じでね、こうちょっとね、コンシーラー入れちゃいますね。で、船底だったり山だったりね、ちょっとやっぱり多少ねコンシーラーをかけてちょっと明るくこうねしてから筆で唇の輪郭を取った方がよりはっきりする、はっきりしますよ。まあ、手間ではありますけれどもね、私は自分のパーツの中で、ね、一番のコンプレックスは唇なんですよ。で、加齢とともに上唇がだんだんこう中に入ってくるんですね。で、私も歯の関係で、左側の上唇がもうないんですよ、実は。ね、だから皮膚に描いてます。皮膚に描くんです。だからこちらの右側のバランス、左側のバランスを取るために皮膚に描いてるんですね。で、そういうところもね、日々鏡を見ながら自分のパーツ、やっぱり年々生きてるのでね、一日一日ね、昨日の方が一日若いですからね、やっぱりね、どうしても年を取ります。はい、
そこをね注意深く見てるか見てないかでやっぱり変わってくるかと思います。だからメイクもね変化していかなくちゃいけないですね。はい、では塗っていきます。山ですね。ね、で口角こちらがこう皮膚に塗りますね。こっちはきちっとアウトラインでいけるターンですね。やはり多少ね筆でする分少しあのこの見た目よりか緩くこう出るので、最初にやっぱりきちっと筆で塗っていきますね。で今コンシーラーもね塗ってるのでより色目の出方も抑えられるって感じですね。まあこれちょっとね青みがねやっぱり多いのでイエロートーンの人はちょっと厳しいかもしれないですね。でもねあの黄緑の赤朱色とかね混ぜるといいかもしれない。うん、重ね塗り、重ね付けで1回目塗ってでもう一度ねこのここの中央にねちょっとか入れるんですよね。でちょっとなじませてであと筆でちょっと伸ばして中央をねふっくらさせていきたいですよね。うん、こんな感じでこれね意外とねすごい優しいタッチなんで早くこう崩れてかこう落ちちゃうかなとかちょっと思ったりもしたんですけど全然そんなことなくって結構一日持つんですよね。その色目がねあまあ多少は落ちてはくるんですけど完璧に落ちるわけでもなくってあまりこうお食事した後もそんなに落ちた感気になったりはしない感じなんですけれども、はい。で、まあ、ツリーの口紅を購入したんですけれどもケイトでもねちょっと私も好きな色があったので購入してみました。こちらケイト、これ八角形なんですよね。で転がらない、そしてコンパクトなんですね。で唇に、私の唇にピタッとこうねこのサイズがぴったり合うんですよね。普通の唇のサイズってちょっとこう大きいじゃないですか。太いタイプだし、例えば私夏にこのオペラのオレンジをよく使ってたんですけれどもね、これ太いですよね。もう半分ぐらいですよね。これって多少やっぱりこうはみ出したりとかしてあの時間取りはちょっと難しかったんですけれども、これはもうぴったりこの口角からこうねあの塗りやすいのであのお化粧直しにあのこれ入れてます。場所取らないし、これケイトの立体的な唇を作ってくれるって濃淡コントロールなんですね。これはローズの色かな、うん、ローズ系の RS11 番ですね。これも最近新作だと思いますね。はい、濃淡のケイト、まあ手軽のねこうちょっとこう口紅の色を変えたいっていうのにこのお値段は嬉しい値段ですよね。で綺麗に発色するねいうことないんじゃないかなというふうに、感じておりますけれども、はい、今日は、夏が終わり秋に向けての口紅をやってまいりましたけれどもいかがでしたでしょうか。はい、私もうすぐねこの動画100回を迎えるんですよ。これで98回目かな。はい、いやこれもひとえにね本当にね私ねもう本当自分ではもう絶対途中でやめると思ってたんですけれども、コメントがあるとなんかこうね嬉しくって頑張ろうと思ってネタ探しにねあの出たりとか、あこれどうかなとかね、いろんなアイデアがどんどんこう湧き上がってきて、もうすぐ100回を迎えるんですけれども、はい、これからもねあの、ま、いろんなこう視線あのメイクだけじゃなくって
いろんな視線からこう女性をきれいにもっと元気にする感じで発信できたらなっていうふうにいつも思っております。こんな私ですけれども、また楽しみに待っててください。時々にはなりますけれども待っててください。あ、最近ね、結構神戸歩いてるとね、見てますっていうファンの方結構いらっしゃっても、私もびっくりしちゃうんですけれども、本当に出会うとね嬉しく思います。はい、また声を、あれこの声っていう風にねピンときたらね、もうぜひ声をかけてほしいと思います。はい、その場でなんかねわからないこと質問してもらっても全然構いませんので、はい、どんどん伝えていきたいなと思っておりますので、ぜひ声をかけてください。よろしくお願いいたします。はい、では次回またお会いしましょう。さようなら。